雨がポツポツ降る中、築地で食べ歩きしてきた。まずは、マルトよ。マグロ巻きは残念ながらお休み中だったよ。でも大きなおにぎりが美味しそう。タコ飯と爆弾を買ってみた。爆弾の中にはトロトロの半熟卵が入ってる。美味しそう。大人気。次は卵焼き屋さんの丸竹。たっぷりのだし汁で焼かれた卵焼き。優しいお味。ありがとうございます。気をつけてお持ちください。美味しそう。もっと食べたい。次はきつね屋。行列できてるお店。店頭でグツグツ鍋の中で煮込まれてるホルモン。臭みがなくてこってり。見た目ほど味は濃くないよ。どこもそうかもしれないけど、海外のお客さんが多い印象。最後はデザート、さぬき屋。たい焼きのマグロバージョン。薄いパリパリの生地、熱々のあんこ。美味しい。おお、美味しそう。ちょっとあんこ。築地楽しかった。また来たいな。次は何食べよう。